أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين。今日は私が言及したいサハビの名前はハズラット・ムアウィズ・ビン・ハリスです。ハズラット・ムアウィズはアンサーのハズラジ族のものでした。ハズラット・ムアウィズの父親の名前はハリス・ビン・ラファハで、母親の名前はアフラ・ビンテ・ウベドでした。ハズラット・ムアーズとハズラット・アウフは彼の兄弟でした。彼らの3人とも父親とともに母親にも起因して、そして3人がバヌ・アフラとも呼ばれていました。イブネ・イスハークだけがハズラット・ムアウィズが70人のアンサーと一緒にアカバー・サニアのベアの制約に関与していたと述べています。ハズラット・ムアウィズはウンメ・ヤジード・ビンテ・ケスと結婚し、その結婚によって彼は2人の娘が生まれ、2人の名前はハズラット・ルバイヤ・ビンテ・ムアウィズとハズラット・アンマラ・ビンテ・ムアウィズです。ハズラット・ムアウィズは2人の兄弟ハズラット・ムアースとハズラット・アウフと一緒にバダルの戦いに参加する機会を得ました。バダルの戦いの際にバヌ・ラファーと呼ばれたハズラット・ムアーズ、ハズラット・アウフとハズラット・ムアウィズ並びに彼らの解放された奴隷のアブ・ハムラーは一頭のラクダを持ち交代でそれに乗っていたのです。その伝説はハズラット・マアーズのコンテストで、私は前にも述べたのですが、ここにハズラット・マアウィズのコンテストでもこれを述べる必要があるからこれを語ります。ハズラット・アナスは伝えています。バダルの日に聖預言者はアブジャハルは何が起こったのか、誰が来てみるだろうかと仰せられました。イブネ・マスウードが言って、彼がアフラーの2人の息子に剣でひどく撃たれ死ぬところだったのを見ました。ハズラット・イブネ・マスウードは、あなたはアブジェヘルですかと尋ねました。ハズラット・アナスの叙述によれば、ハズラット・アブドゥッラー・ビン・マスウードはアブジェヘルのヒゲを掴んだ。アブジェヘルは、あなたはこれよりも偉大な人を殺したことはありますかと尋ねました。あるいは、彼の民はこのような偉い人を殺したことはあるだろうかと言った。これはブハリの伝説で、この解説においてハズラット・サイヤッド・ゼイヌル・アビディン・シャーさんは述べます。つまり、いくつかの伝説では、アフラーの2人の息子、ムアウィズとムアーズはアブ・ジャハルを死にそうにさせ、それからハズラット・アブドゥッラー・ビン・マスウードが彼の頭を切り落としたのだと述べてあります。イマム・イブネ・ハジャルはハズラット・ムアーズ・ビン・アムルとハズラット・ムアーズ・ビン・アフラーの後、ハズラット・ムアウィズ・ビン・アフラーも彼を攻撃した可能性があることを示しています。ハズラット・カリファトル・マシーサニはアブ・ジャハルが殺された事件に言及しながらこのように述べています。人は大いに喜び、自分にとって役立つものとしてあるものを考えるのですが、それこそが彼にとって破壊と消滅の原因となるのです。バダルの機会に不信者たちは、今私たちはムスリムたちを殺すだけだろうと思い、アブジャハルは私たちはイードを祝い、たくさんのお酒を飲むだろうと考え、今ムスリムたちを殺した後に飲み撤退すると思っただろうが、同じアブジャハルがメディナの2人の少年に殺されたのです。
メッカの不信者たちはメディナの人々をとても屈辱的だと考えたのです。そしてアブジャハルは不幸にも自分の最後の願いも叶えられなかったというような悲しみをも見たのです。アラブでは頭なる者が戦いで殺された場合、戦闘者であると認識されるように彼の首を長く切る慣例があった。アブドゥラ・ビン・マスウードは彼が動かずに負傷して倒れているのを見て、あなたはどうですかと尋ねると、彼はこう答えました。私は自分がメディナのアライン人の子供たちに殺されたということのほか、何の後悔もありませんと。つまり、野菜を育て、畑を耕す人々の子供たちを意味し、そのような仕事はメッカ人の目に劣っていると考えられ、そのような人々、つまりメディナ人の人々は、戦争や戦いについて何も知らないものだとみなされていたのです。しかし彼を殺し、彼の傲慢を打ち砕く人があったならば、それはこれらの人々の他には誰もいないのです。むしろそれほど経験のない彼らの子供たちや少年たちなのです。アブドゥッラは、あなたは何か欲求があるのかと尋ねると、彼は答えた。私の願いは私の首を少し長く切ってくださることです。と、彼は、私はあなたのこの願いをも叶えさせないと言った。そして彼の首を顎のすぐ近くから切り落としたのです。そして彼が祝いたかったイードこそが彼を痛むようになり、彼は自分が飲んだお酒を消化できる運命も得られなかったのです。バダルの戦いの時に、ハズラト・ムアウィズが戦いながら殉教されました。アブ・ムサフェが彼を殉教しました。次に言及されるサハビの名前はハズラト・ウバイ・ビン・カーブです。ハズラト・ウバイはアンサーのハズラジ族の支部バヌ・ムアウィヤに属していました。ハズラト・ウバイの父親の名前はカーブ・ビン・カエスで、母親の名前はソヘラビンテアスワッドでした。ハズラト・ウバイはクニヤが、つまり尊称が2つあって、1つは聖預言者が名付けたアブ・ムンゼルで、2つ目はハズラト・ウマルが彼の息子トゥフェルに起因して名付けたアブ・トゥフェルでありました。ハズラト・ウバイは中間の身長で、つまり平均の背の高さでした。ハズラトウバイの髪の毛や髭の色は白く、彼は染色によって自分の老後を変えなかった。つまり髪の毛や髭を染めなかった。ハズラト・ウバイは70人と一緒にアカバ・サニヤのベットの制約に関与していました。ハズラト・ウバイはイスラムの前でさえ読み書きの方法を知っており、その後彼は聖預言者に下された典型を書く祝福を与えられました。聖預言者はハズラト・ウバイとハズラト・タルハビン・ウベイドゥッラの間に兄弟の関係を確立させたが、他の伝説によれば、聖預言者はハズラト・ウバイとハズラト・サイード・ビン・ザイドの間に兄弟の関係を確立させたと述べてあります。ハズラト・ウバイについてこのように述べてあります。つまり、神はウバイに聖コランを読み聞かせることを聖預言者に命じたのです。そして聖預言者は、私のウンマの最大のカーリーはウバイであると仰せられたことがあります。そして彼は聖コランをよく知っていたということも彼について叙述されているのです。次にもこのことについて伝説が出てくると思います。ハズラト・ムスレヘ・マウドは述べています。つまりハズラト・ウバイ・ビン・カーブは、聖預言者が彼らはウンマのカーリー、つまり聖クランの読者であると仰せられた4人に含まれていました。すなわち誰かが聖クランを学びたいなら彼らに学ぶべきだと。そしてまたハズラト・ムスレヘ・マウドはこう述べています。聖預言者が使用した聖クランの筆記者のうち以下の通りの15人の名前は歴史によって証明されています。つまりザイド・ビン・サビト、ウバイ・ビン・カーブ、アブドゥッラ・ビン・サード、アビ・サラハ、ズベール・ビン・アル・アワム、खालिद बिन सईद बिन आस, अवान बिन सईद अल आस, हंजला बिन रबी अल असदी, मुआकिब बिन अबी फातिमा,
Abdullah bin Arkam Zahri, Sharahbil bin Hasana, Abdullah bin Rawaha, Hazrat Abu Bakar, Hazrat Umar, Hazrat Usman と Hazrat Ali であります。聖預言者は聖コランが下されるたびに、これらの人々のうち誰かを呼び出し、その啓示を書き留めてもらっていたのです。と、ハズラット・ムスレヘ・マウドはある箇所でこう述べています。つまり、聖預言者は聖コランを教える教師の一団を任命しました。彼らは聖預言者からコランを暗記して、それを人々に教えることを義務付けられたのです。これらの4人は聖預言者から聖コランを学んで、人々に教える最大の教師であり、そしてまた彼らに従って人々にコランを教えるサハバも多くありました。これらの4人の大教師たちの名前は以下の通りです。アブドゥッラビン・マスウード、サリム・モラ・アビ・フゼファ、ムアーズ・ビン・ジャバル、そしてウバイ・ビン・カブであります。彼らの前者の2人は移住者で、後者の2人はアンサーのものでした。職業によると、アブドゥッラビン・マスウードは労働者で、サリムは解放された奴隷でありました。ムアーズ・ビン・ジャバルとウバイ・ビン・カブはメディナの貴族のものでした。まるで聖預言者はすべての部族を視野に入れて、各部族からの教師を任命したのです。聖預言者は次のように仰せられたことがハディスで述べられています。خذوا القرآن من أربعة عبد الله بن مسعود وسالم ومعاذ بن جبل وأبي بن قاب すなわち、聖コランを勉強したい人は、これらの4人の人から学ぶべきだ。つまり、アブドゥッラビン・マスウード、サリム、マアーズ・ビン・ジャバルとウバイ・ビン・カーブであると。これらは聖預言者自身から聖コランを学んだか、それを暗唱して彼に正してもらった4人ですが、他にも聖預言者から直接に聖コランの一部を学んでいた多くのサハバがいます。ハズラット・アナスは語り伝えています。聖預言者はハズラット・ウバイに向かって、神は私がラムヤクニッラジーナカファルミンアハリルケタブという章を暗唱して、あなたに聞かせることを私に命じたと仰せられました。ハズラット・ウバイは、私の名前を言い示したのですかと尋ねました。彼は、はい、その通りだと答え、ハズラット・ウバイはそれを聞いて泣き出してしまったのです。と、これはブハリでの伝説ですが、他の伝説ではこのように言及されています。つまり、ハズラット・アナスは伝えます。聖預言者はハズラット・ウバイビン・カーブに向かって、神は私が聖コランを暗唱して、あなたに聞かせることを私に命じたと仰せられました。ハズラット・ウバイは、神は何時に私の名前を言い示したのですかと尋ねました。彼は、はい、その通りだと答えました。ハズラット・ウバイは、神羅万象の主なる神のもとに、私について語られたのですかと申し上げました。聖預言者は、はい、そうですと答えました。そこでハズラット・ウバイの目は、涙がこぼれたのです。と、ハズラット・ムスレーマウドもこの言及の詳細を自分の言葉によってこのように述べています。彼はアブ・ハイヤ・バドリからこのように伝えられていると語ります。つまり、ラムヤクンという章がすべて掲示されたとき、つまり全体が一度に掲示されたとき、ガブリエルは聖預言者に言った。神はこの章をウバイビン・カーブに暗記させることを汝に命じたのだと。したがって、聖預言者はハズラット・ウバイビン・カーブに向かって仰せられた。ガブリエルは私がこの章をあなたに暗記させることを命じ、すなわち神の命令を私に伝えたのだ。ウバイビン・カーブは聖なる預言者よ、私のことも神のもとで語られたのですかと申し上げると、彼ははい、そうだと答え、そこでウバイビン・カーブは喜びのあまり泣き出してしまったのです。聖預言者の後、ハズラット・ウマルは何度もこの極の記憶を彷彿させたのです。ある時、マスジド・ナブビの説教団に立ち、最大の代わりはウバイだと言ったこともあります。シリアへの有名な旅で、
ジャビアという場所で、ジャビアはダマスカス地区のある集落の名前です。そこで彼は説教しながらこのように言いました。マンアラダルクラーナファルヤテウバイヤン。つまり、聖クラーンに関心がある人は、ウバイのもとに行くべきだと、ハズラト・アナスは伝えています。聖預言者の時代に、聖クラーン全体を暗記した人は4人で、これらのすべてはアンサーの人々でした。つまり、ハズラト・ウバイ・ビン・カーブ、ハズラト・ムアーズ・ビン・ジャバル、ハズラト・アブ・ザイドとハズラト・ザイド・ビン・サビットでした。これはブハリのハディスです。ハズラト・ムスレヘ・マウドは、アンサーの中でよく知られたフファーズ、つまり聖クラーンの暗記者の名前は以下の通りであると述べています。オバダ・ビン・サミット、ムアーズ・ムジャンメ・ビン・ハルサ、フザラ・ビン・ウベド、マスラマ・ビン・ムハラド、アブ・ダルダ、アブ・ヤジード、ザイド・ビン・サビット、ウバイ・ビン・カーブ、サード・ビン・オバダ、そしてウメ・ワラカである。聖預言者は次のように教えられました。私のウンマにとって最も優しい方はハズラト・アブバカルであり、そして神よりの宗教において最も厳しいものはハズラト・ウマルである。つまり彼は法律にとって厳しくあります。そして慎み深さにおいて最も完璧なものはハズラト・ウスマンです。つまり慎み深さの高い水準に達したものはハズラト・ウスマンであります。そして合法なものと非合法なものについて最も知識のあるものはハズラト・ムアーズ・ビン・ジャバルであり、義務付けられたことについて最も知るものはハズラト・ザイド・ビン・サビットであり、そしてケラート、つまり聖クラーンの朗読について最も知るものはハズラト・ウバイ・ビン・カーブである。そしてすべてのウンマに受託者がいて、このウンマの受託者はハズラト・アブ・ウバイダ・ビン・ジャラーであると。ハズラト・ウバイダについて前に言及されたのです。聖預言者がメディナに来臨なされてから聖なる彼への典型を書き留めた最初のものはハズラト・ウバイ・ビン・カーブでした。当時、本や聖クラーンの最後に筆記者の名前を書く習慣はなかった。最初はハズラト・ウバイがそれをし始め、後ほど他の長老たちもそれに従った。つまり、筆記者の名前を述べずに書き留めただけでした。ハズラト・ウバイは書き留めてから最後に自分の名前を述べ、つまり自分が筆記したことを示すようにし始めた。後ほどこの方法は通常になりました。ハズラト・ウバイは聖クラーンの一字一句を聖預言者のお口から聞いて暗記したのです。彼の興味を見て聖預言者も彼に教えることに特別な注意を払っていました。預言者の身分の恐れは偉大なサハバが質問するのを防ぎ、つまり妨げました。ハズラト・ウバイは自分が望むものは何でも遠慮なく聞いていました。つまり無意味な質問をするわけではなく、預言者の身分の恐れと地位の範囲内で質問をするべき礼儀に従って質問をしていたのです。彼の興味を見て時々聖預言者は自ら始め、尋ねることなくそれを話してくれたことがあります。ある時、聖預言者はファジャルの礼拝を指導した時、その中で一つの説を唱えるのを忘れてしまった。ハズラト・ウバイは最初から礼拝に参加できず、途中で参加したのです。礼拝を終えてから聖預言者は人々に向かって、誰かが私の暗唱に気がついたかどうかを尋ねました。すべての人々は黙っていました。それから、ウバイ・ビン・カーブはいますかと尋ねました。ハズラト・ウバイ・ビン・カーブはその時までに礼拝を終えており、おそらく2番目のラカットを行っていただろうが、とにかく彼は参加してからその説の間違いや読み忘れたことを聞いたのです。ウバイは礼拝を終えており、そして申し上げました。聖なる預言者よ、その通りです。汝はああいう説を暗唱なされなかったのです。それは廃棄されたのですか、または汝が読み忘れたのですかと、聖預言者は、いいえ、私は読み忘れたのだとお答えになりました。それから聖預言者はハズラト・ウバイ・ビン・カーブに向かって仰せられました。あなた以外の誰もこのことに気づかなかっただろうと私は知っていたのですと。ハズラト・ウバイ・ビン・カーブは次のように語ります。私はモスクの中にいたとき、ある人がモスクに入り、
礼拝をし始め、そして彼は私が知らない読み方によって暗唱しました。その後もう一人が来て、彼はその仲間の読み方と違って暗唱をしました。私たちがみんな礼拝を終えて聖預言者のもとに参り、私がこの人が私の知らない読み方で暗唱し、それから他の人が来て、彼はその仲間と違った読み方で暗唱したのだと申し上げました。聖預言者はその二人の人に向かって、さあ、それを暗唱して私に聞かせよと仰せられました。二人は暗唱し、つまり聖コランを読み聞かせた。聖預言者は彼ら二人の読み方が正しいだと宣言し、お二人も正しいであると仰せられた。ハズラト・ウバイは言います。彼らが間違って読んだという私の述べられた意見を聖預言者は拒否し、そして彼ら二人は正しいであることを宣言したとき、私は無知の時代、つまり自分が何も知らなかった時代でさえ受けなかった恥ずかしさほど非常に恥ずかしくなった。すなわち今までの生涯になかったほどその時恥ずかしくなったのですと。聖預言者は私に降りかかった状態、つまり私の顔に現れた恥ずかしさの状態を見ると、聖なる彼は私の胸を手で打ちました。私は恐怖の状態で、まるでアッラーを見ているかのように汗だくになっていました。そこで聖預言者は私に向かって仰せられました。ああ、ウベイよ、私は一つの読み方で聖コランを朗読するようメッセージを送られた。それに答えて私は自分のウンマを安易にさせるように申し上げました。したがって彼は二度目に私が二つの読み方でこれを、つまり聖コランを読むべきだということを私に答えた。私はまた私のウンマを安易にさせることを願いました。それで三度目に彼は私に答えた。それを七つの読み方で読んでもいい。したがってあなたが私によって答えられた各質問に対して一つの祈願の権利があなたに与えられたのだと。つまり天使のガブリエルはすべての読み方に対してあなたは祈願の権利が与えられ、あなたはそれを求めることができるというのはアッラーよりのメッセージであると言った。聖預言者は言います。したがって私は申し上げました。アッラーよ、私のウンマを許したまえ。アッラーよ、私のウンマを許したまえと。そして私は3番目の祈願をアブラハムでさえすべての被造物が私を欲するその日のために残しておいたのだと。ハズラト・ウバイビン・カーブが暗唱の能力において得られた完璧さは、聖預言者自身が彼に聖コランを読書し通してもらっていたことから測ることができます。したがって聖なる彼が臨終に至った年にハズラト・ウバイにコランを読み聞かせ、そして仰せられました。ガブリエルがウバイにコランを読み聞かせるよう私に言ったのだと。聖預言者はハズラト・ウバイにコランを読み聞かせたのです。聖預言者の時代にハズラト・ウバイは一人のイラン人に聖コランを教えていた。インナシャジャラタザックーメタアムルアシームという説を彼に教えるとき、彼はアシームを正しく言うことができなく、イラン人の発音であったから、シーンという語句をはっきりと言えず、彼はいつもアシームと呼んで教えるたびに、その人はヤティームを言っていたのです。ハズラト・ウバイは彼にどのようにして教えてあげようかを非常に心配していましたが、聖預言者はそばを取りかかったとき、彼の靴を見て立ち止まり、その話を聞いて、イラン語によって彼にタアモタジームを言うように教えてくださいと仰せられました。つまりザという発音によって教えるように。彼はそのように教えると、その人はきれいな発音でアシームを言うことができたのです。つまり彼はタジームを言ったら、
その人は正しく発音してアシームを言いました。そこで聖なる彼はハズラト・ウバイに向かって寄せられました。この人の言葉を修正しなさい。彼が聖コランを正しい発音で読書することができるように、彼の言語によって彼に教え、彼に言葉を言い出させてください。神はあなたにその報酬を与えるだろうと。ある時、聖預言者は金曜日の説教をなされていて、バラート書を暗唱しました。ハズラト・アブ・ダルダーとハズラト・アブ・ザルはこの書を知らなく、説教の最中、手話によってハズラト・ウバイに尋ねた。この書はいつ下されたか、私はまだそれを聞いたことはないのだと。ハズラト・ウバイは手話によって黙っているように言いました。礼拝の後、帰宅するために立ち上がったとき、二人の長老はハズラト・ウバイに、あなたはなぜ私たちの質問に答えなかったかを聞きました。それに答えてハズラト・ウバイは、今日あなたたちの礼拝はただ一つの無駄な行為のために無益になったのだと言いました。これを聞いて彼らは聖預言者のところに行き、ウバイはこのように語っているのだと告げました。聖なる彼はそれが真実だと仰せられました。つまり説教中にあなたたちは話すべきではなかったのだと。ハズラト・ウバイビン・カーブは語ります。聖預言者は、アブ・ムンゼルよ、あなたは自分が持っているアッラーの聖典の中で最も偉大な説は何であるかを知っているのかと仰せられました。ハズラト・ウバイは自分がこう申し上げたと語ります。つまりアッラーとその人はよく知っておられるのだと。聖なる彼は仰せられた。アブ・ムンゼルよ、つまり再び尋ねた。あなたは自分が持っているアッラーの聖典の中で最も偉大な説は何であるかを知っているのかと。彼は言います。私は申し上げた。つまり再び尋ねられたとき、私は申し上げました。アッラホ・ラ・イラハ・イッラホ・アル・ハイユル・カユンであると。彼は言います。聖預言者は私の胸を手で打ち、そして仰せられました。神に誓って、アブ・ムンゼルよ、あなたは知識が祝福されますようにと。つまり彼はその通りだと言ってお答えを褒めてあげたのです。聖預言者の聖なる時代にハズラト・ウバイはハズラト・フェル・ビン・アマル・ドシにコランを教えていたのです。彼は一つの弓をプレゼントした。ハズラト・ウバイはそれを身につけて聖預言者のもとに来ました。聖なる彼はこれをどこから持ってきたのかと尋ねました。ハズラト・ウバイは一人の弟子からのプレゼントだと答えました。聖なる彼は仰せられました。彼に返して将来そのようなプレゼントを避けてくださいと。同じようにある弟子が衣服をプレゼントしたが、これもまた同じことが起こりました。したがって彼はその後このようなことを完全に避けたのです。つまり聖コランを教えるためにいかなるプレゼントをも受け入れるべきではありません。シリア国の人々は彼に聖コランを学んだとき、そして彼らはメディナの筆記者たちによって書き留めてもらっていたこともあり、シリアの人々は筆記者を自分と一緒に食事に加え、そのようにして執筆の報酬を与えていた。つまり報酬は自分と一緒に食事をさせたということでした。しかしハズラト・ウバイは彼らの招待を一度も受け入れませんでした。ある日ハズラト・ウマルはシリア国の食事はどんな味ですかと彼に尋ねました。ハズラト・ウバイは答えました。私は彼らと一緒に食事をするのではなく、私は自分のものしか食べないのだと答えました。ハズラト・ウバイは聖預言者と一緒に堀の戦い、そして他のすべての戦いに参加しました。オホドの戦いに彼は静脈に矢が当たったミディアムベーンと呼ばれ、頭と胸の後ろの部分や手足などに血液を循環させる主な静脈に当たった。それで聖預言者はある医師、つまり治療者を送りました。彼は静脈を切り、それからその静脈を自分の手で焼いたのです。前にも言及されたオホドの戦いのある事件をここにも簡潔に述べます。戦いの後、聖預言者はハズラト・ウバイに負傷者を見に行くように
言いました。彼は見ながらハズラツサードに近づき、彼は重傷を負って息切れでした。彼はご家族や親戚に何かメッセージがあれば私に教えてくださいと彼に言った。ハズラツサードは微笑みながら言いました。誰かのムスリムがここに来ればメッセージを与えるのを待ち望んでいたのですと。それからまた言いました。私の手を握って私のメッセージを確かに届けることを約束してくださいと。そしてそのメッセージは何でしたか？それは次の通りです。つまり、私の兄弟なるムスリムたちに私よりのサラームを伝え、そして私の民や私の親族に言い伝えてください。聖なる預言者は私たちに神よりの信託されたものであり、私たちは自分の命をかけてこの信託を守ってきたのです。今、私たちが去り、この信託の保護をあなたたちに任せます。あなたたちはこの保護において弱体化しないようにと、ヒジラ歴9年にザカートが義務付けられ、聖預言者は施しを徴収するためにアラブ州に死者を送ったとき、ハズラト・ウバイはバヌ・バリ族、バヌ・アズハルとバヌ・サード族に施しの徴収者として行きました。あるときハズラト・ウバイはある村に行き、ある人がすべての家畜を連れてきて彼の前に立たせ、ザカートとしてそれらのうちから好きなものを選ぶことができるようにしました。ハズラト・ウバイはラクダの中から2歳の子ラクダを一つ選んだ。施す人は言いました。それを取ることの用途は何ですか？それはミルクを与えることもできず、乗ることにも適していません。あなたが取りたいならば、このメスラクダがあって、これは太くて若いものなのだ。と言った。ハズラト・ウバイは言いました。それはありえないのだ。私は聖預言者の指示に反することはできません。それより私と一緒にメディナへ行った方がいいのだ。ここからはそんなに遠くないから聖預言者のもとに行きましょう。彼が仰せられた通りにした方がいいと。彼はこれに同意し、ハズラト・ウバイと一緒にメスラクダを連れてメディナに来ました。そしてすべての話を聖預言者に教えた。聖なる彼は仰せられた。もしあなたが大きなメスラクダを与えたいなら、このメスラクダを与えてください。それが受け入れられます。そして神はあなたにその報酬を与えるでしょうと。そこで彼はメスラクダを聖預言者に差し出して帰りました。ハズラト・アブバカルの時代に聖コランの整理や聖本の作業が始まり、その奉仕に任命されたサハバの一団の監督者はハズラト・ウバイであり、彼はコランの言葉を口述し、人々はそれを書き留めていたのです。その一団が学者たちで構成されたため、ある諸説にとって議論や話し合いもあった。したがって、タウバ書のソンマンサラフ・サラファッラーホクルバフンベアンナフンコームラヤフカフンという説が書き留められたとき、人々はこれが最後に掲示されたのだと言いました。ハズラト・ウバイは言った。いいえ、この後の2節を聖預言者が私に教えたのです。つまり、これは最後ではなく、最後の2節の前であると。ハズラト・ウマルは自分のヒラファトの時代に何百もの有用なものを追加したのですが、それらの一つはマジリセ・シュラ、つまり相談会を設立することでした。イスラム教では、マジリセ・シューラがハズラト・ウマルの時代に設けられました。この相談会はアンサールとモハジリンの知能のある人々で構成され、それらの中にはハズラト・ウバイはハズラジ族からの会員でした。ジャビル・ビン・ズベールと呼ばれた人は語ります。ハズラト・ウマルのヒラファトの時代に、私はある仕事のために彼の元に行き、ハズラト・ウマルのそばに立っていた服と髪の色が白い方がいました。彼はこう言いました。確かに現世には私たちが目標を達成する方法と来世への道の提供があり、そしてこの中にこそ私たちが来世で報われるべき諸行があると。ジャビルは自分がこう尋ねましたと言います。アミルル・モメニンよ、この人は誰ですかと。ハズラト・ウマルは答えた。彼はムスリムたちの先頭者のウバイビンカブであると。アブドゥラハマンビンアブドカリは伝えます。私はハズラト・ウマルと一緒にモスクの方へ出かけたとき、人々が異なるグループに分かれているのを見ました。誰かが個人的に一人で礼拝を行っており、誰かが自分の指導の下で数人と礼拝を行っている
ような方法で礼拝を行っていました。そこでハズラト・ウマルは言いました。私は彼らを一人の代わりの指導のもとでまとめた方が最良だと思います。したがって彼はそれを決心し、ハズラト・ウバイビン・カーブの指導のもとで彼らをまとめたのです。つまり、その時、彼らは夜にナファル礼拝を行っていたでしょう。ハズラト・ウバイはハディースの大部分を聖預言者から直接に聞き受けた長老たちに含まれており、そのため多くのサハバがハディースの勉強において彼の弟子になっていたのです。したがって彼の従属者の輪にはより多くのサハバの集まりがあって、サハバたちも彼からハディースを聞いていたのです。ハズラト・ウマルビン・ハッターブ、حضرت ابو ایوب انصاری، حضرت عبادہ بن صامت، حضرت ابو ہریرہ، حضرت ابو موسیٰ اشعری، حضرت انس بن مالک، حضرت عبداللہ بن عباس، حضرت سہل بن سعد، حضرت زلمان بن سرد。これらのすべてもハディスの知識においてハズラト・ウバイから利益を受けていました。ハズラト・ケース・ビン・ウベイダはサハバに会うためにメディナに来た。彼はハズラト・ウバイビン・カーブに勝る人は誰もないと語っています。礼拝の時でした。人々が集まり、ハズラト・ウマルも出席しておられ、何かを教える必要があった。礼拝が終わると、ハズラト・ウバイは立ち上がり、そして聖預言者のハディースを人々に伝えました。みんながよく耳を傾けて聴取していたのは興味と関心の印でした。ハズラト・ウバイのこの栄光と偉大さはケースに大きな影響を与えました。ある女性がハズラト・ウマルの元に来て、私は妊娠中で夫が亡くなったと言いました。彼は聖コランから推論や司法上の問題の解決をもしていましたが、とにかく女性が来て自分の夫が亡くなり、そして今妊娠が終わったと言った。つまり亡くなった時は妊娠中で、今妊娠は終わったが、イッダの期間はまだ完了していません。すなわち、夫の死後のイッダ4ヶ月10日間の待機期間はまだ満たされていないが、私は妊娠がその前に終わったのです。このような場合に、あなたはどう思いますか？私がまだ待機期間を完了する必要があるか？それとも十分ですか？ハズラト・ウマルは一定期間を待つように言いました。つまり、未亡人のために定められたイッダの待機期間を満たすべきだと。彼女はハズラト・ウマルからハズラト・ウバイに来て、彼に問題について尋ね、ハズラト・ウマルからファトワを求める状況とハズラト・ウマルの答えをハズラト・ウバイに告げ知らせました。ハズラト・ウバイは答えた。帰りなさい。そして、ウバイは女性が合法になった。つまり、もうイッダの待機期間の必要はないと言っていることをハズラト・ウマルに教えてください。そして彼がもし私について聞くなら、私はここに座っているので呼びに来てください。と。その女性はハズラト・ウマルの元に戻った。ハズラト・ウマルはハズラト・ウバイを呼んでくるように言いました。ハズラト・ウバイが来ると、ハズラト・ウマルはあなたはどんなよりどころからこれを言ったのですかと尋ねました。ハズラト・ウバイは聖コランからだと答え、そしてこの説を朗読しました。わウラートルラハマレアジャルフンナアンヤザーナハムラフンナ。すなわち、妊娠している女性たちの場合は、彼女らの定めの期間は、彼女らは斧が重荷を生み下ろすまでとなる。その後言いました。この中には、未亡人になる妊娠中の女性も含まれて、私はこれについて聖預言者からハディースを聞いたことがあると。ハズラト・ウマルは女性に向かって彼が言うことを聞いてくださいと言いました。つまり、ハズラト・ウバイが言った通りです。これに従ってくださいと。聖預言者の叔父であるハズラト・アッバースの家はマスジッド・ナバビに隣接していました。ハズラト・ウマルはモスクを増築しようと思ったとき、彼はハズラト・アッバースに言った。あなたの家を売ってください。私はこれをモスクに増加します。ハズラト・アッバースはそれはできないと答えました。ハズラト・ウマルはそれではこれを寄付してくださいと言った。アッバースはこれも拒否しました。彼はとても意のままにする人でした。ハズラト・ウマルは言いました。それではあなたは自らモスクを増加してください。自らそれを行ってください。ウンマのためにモスクが広くなり、
とてもいいことだろうから自分の家をこれに増加してくださいと。ハズラト・アッバースは同意せず、これもできないと言った。ハズラト・ウマルはこれらの3つのことからいずれかをあなたは受け入れなければなりませんと言いました。ハズラト・アッバースは私はどれにも同意しないと答えました。結局二人はハズラト・ウバイを彼らの仲裁者にしました。つまり問題は仲裁されるように決まりました。ハズラト・ウバイはハズラト・ウマルに言いました。彼の同意なしに彼のものを受け取るあなたの権利はどうしてあるのでしょうか。つまりハズラト・ウバイはあなたは受け取ることはできないと言った。ハズラト・ウマルはこの命令はコランに基づいて取ったのかハディースから取ったのかとウバイに尋ねました。ハズラト・ウバイは答えました。ハディースから取っており、それは次の通りです。ハズラト・スレマンがエルサレムの神殿を建てたとき、他の誰かの土地にあったその一つの壁が落ちてしまった。ハズラト・ソレマンがその人の許可を得て、それを再建するよう典型を受けたのですと。このことを聞いて、ハズラト・ウマルは沈黙しました。しかしながら、いずれにせよ、ハズラト・アッバースは誠実さと忠節さを持ち、どうしてもヒラファトへの忠誠の制約もあって、それも思い出され、彼は自分の性質のために一度断ったのですが、いずれにせよ、彼は善良心、経験さ、宗教への誇り、そしてヒラファトへの敬意もあったから、それが現れ、ハズラト・ウマルが大丈夫だと言って沈黙すると、その後、彼はハズラト・ウマルに向かって言いました。さて、私は自分のこの家をモスクに増加しますと。ハズラト・ウマルは一度ハッジェ・タマットの実行を人々に禁じるように考えた。巡礼は3つの種類で知らない若者たちもいるかもしれないが、ハッジェ・タマットとはウムラ用のイヘラムを着用してメッカに着き、最初はウムラを行い、それからイヘラムを脱ぎ取るのです。その後、ズルハッジャ月の8日に新たなイヘラムを着用して巡礼を行うのです。これはハッジェ・タマットと呼ばれ、普通の巡礼はハッジェ・ムフラドと呼ばれます。それは一般的に行われます。そしてキランとは同じイヘラムを着用してハッジとウムラを行うことです。とにかくハズラト・ウマルは人々にハッジェ・タマットを禁じました。ハズラト・ウバイはあなたにそれを禁じる権利はないと言いました。つまりこれは間違っているからできないと言ってハズラト・ウマルを止めた。とにかくハズラト・ウマルはそのようにするのをやめた。そしてまたハズラト・ウマルはある時クファから3マイル離れナジャドの地域にあるヒラという町のホッラという着るものを着用するのを禁じたいと思った。なぜならばその色には尿を混ぜていたからです。それともその色を薄めるために動物などの尿が加えられるかもしれません。とにかくハズラト・ウバイはあなたはそれをする権限もなく、聖預言者自身がその色の衣服とそこのフッラーを身につけ、私たちも聖預言者の時代に着用したのに誰も非難しなかったのだと言いました。そこでハズラト・ウマルは静かになりました。つまり彼はその通りであなたの方が正しいだと言った。ハズラト・ウマルのヒラファト時代に一度ある庭についてハズラト・ウマルとハズラト・ウバイの間に論争が起こった。ハズラト・ウバイは泣き始め、あなたの時代にはこのようなことがあると言いました。ハズラト・ウマルは言いました。私はそんな意図ではなかったのだ。あなたは好きなムスリムによって裁いてもらうことができます。つまり、私とあなたの間に紛争はありますが、私は命令をしません。私は自分の意見が正しいと思うので、決断してもらいましょうと。したがって、ウバイはザイド・ビン・サビットの名前を示し、つまり彼に裁いてもらいましょうと。ハズラト・ウマルは同意し、事件はハズラト・ザイドの前に提示されました。ハズラト・ウマルはイスラム教のカリフであったのに、一方の当事者としてハズラト・ザイド・ビン・サビットの会議に出席しました。ハズラト・ウマルはハズラト・ウバイの主張を拒否した。ハズラト・ウマルは彼に言った。あなたが忘れていると思います。よく考えてから覚えてみてください。と、ハズラト・ウバイはしばらく考え、何も覚えていないと言いました。そこでハズラト・ウマル自身が事件のすべての詳細を、つまりどのように
起こったかについて語りました。ハズラット・ザイドはハズラット・ウバイに向かって、あなたが求めていたものの証拠があるかどうかを尋ねました。彼は答えました。何もない。つまり証拠はないと言った。彼はただこのように言いました。証拠は今持っていないが、あなたはアミルル・モミニンに誓いを宣言してもらってくださいと。ここには誓いを宣言しないでもらうと書き間違っていますが、誓いを宣言してもらってくださいであるべきです。ハズラット・ウマルは言いました。もし私は宣誓する必要があったならば、私はそれを躊躇しません。つまり、そのようにさせてもさせなくてもためらうはずはない。とにかく、その後、その決定は何であれ、それは下されました。ハズラット・ウスマン・ビン・アファンは、聖クランをまとめるために、ハズラット・ウバイ・ビン・カーブとハズラット・ザイド・ビン・サビトを含んで、クレイシとアンサーからの12人を選びました。ハズラット・ウスマンの時代に、聖クランにおける発音と表現の違いは全国的に一般になっていたので、彼はこの不一致を終わらせたくなり、彼は聖クランの朗読者たちを呼び出し、自らそれぞれの人から朗読を別々に聞きました。ハズラット・ウバイ・ビン・カーブ、ハズラット・アブドゥッラ・ビン・アッバースとハズラット・モアーズ・ビン・ジャバルのすべての人の発音に違いがありました。これを見て、ハズラット・ウスマンは、私は聖クランの一つの発音で、すべてのイスラム教徒たちを集めたいと言った。クライシとアンサーの中からの12人が聖クランを完全に精通しており、ハズラット・ウスマンは彼らにこの重要な仕事を割り当て、ハズラット・ウバイ・ビン・カーブをこの委員会の会長に任命しました。彼、つまりハズラット・ウバイは聖クランの言葉を口述し、ハズラット・ザイドは書き留めていました。聖クランの現在のすべてのバージョンは、ハズラット・ウバイ・ビン・カーブの朗読に準拠しています。ウタイ・ビン・ザマラは語ります。私はウバイ・ビン・カーブに向かっていました。つまり、聖なる預言者のサハバであるあなたたちのお方々には、何が起こったのですか？私たちは遠くからあなたたちのところに来て、あなたたちが私たちにいくつかのニュースやいくつかの出来事を聞かせ、いくつかのことを伝え、私たちに何かを教えることができるようにします。しかし、私たちがあなたたちのところに来ると、あなたたちは私たちの言うことを当然のことと思っているのです。あたかもあなたたちにとって私たちは何の地位もなく、何の身分もないのです。と、そこでウバイ・ビン・カーブは答えました。アッラーに誓っています。私は次の金曜日まで生きるならば、その日、私は一つのことを言うでしょう。そしてそのことのために、あなたは私を生き残すか殺すかを私は気にしません。と、彼は語ります。金曜日に、私はメディナへ行くと、人々が波のように通りを歩いているのを見ました。私は、これらの人々は何が起こったのかと尋ねた。ある男は、あなたはこの町からのものではないのですかと言いました。私はノーと答えたら、彼は言った。今日はムスリムたちの先頭者のウバイ・ビン・カーブが亡くなられたのです。彼は語り続けます。神に誓っています。私はこの人、つまりウバイ・ビン・カーブが覆い隠されたように、人が覆い隠された日を迎えたことは一切ありませんと。彼が、私は一つのことを言うでしょう。そして、そのことのためにあなたは私をどのようにして扱うかを知らないと言ったのです。多分、伝説家が示すつもりことは、おそらくアッラーが彼、つまりハズラット・ウバイが喜んで告げたくないことを言うのを防いだかのように見えるということだと思います。その他、この言葉は何を意味しているかを神は最もよく知りたまうのです。とにかく彼はその人の答えを聞いてこの言葉を言ったのです。つまりこの人、すなわちウバイ・ビン・カーブが覆い隠されたように、人が覆い隠された日を私はもう変えたことは一切ありませんと。ハズラット・ウバイ・ビン・カーブは自分は8夜で聖クラン全体の朗読をし終えることができると語り伝えています。ハズラット・ウバイ・ビン・カーブの聖預言者への愛の印については、聖預言者はマスジド・ナビの柱のうち、あるヤシの木の幹のそばに立って説教をしていたのです。後ほど彼のために説教壇が作られ、彼はその上に座って金曜日の説教をし始めたとき、その柱から後ほど
彼のために説教壇が作られ、彼はその上に座って金曜日の説教をし始めたとき、その柱から叫び声が聞こえ、モスクのすべての人がそれを聞いたのです。聖預言者はその柱に近づき、その上に手を置き、それを胸にくっつけると、その柱は黙らせている無実な子供のように泣き出した。したがってそれは落ち着き、泣き声が止まった。その後、モスクが取り壊され、刷新されたとき、ハズラット・ウバイビン・カーブはその柱を取りました。彼はその柱を保った唯一の理由は、聖預言者がそれに寄りかかって立っていたからです。彼はその幹を家に持ってきて、それがシロアリに食べられて、粉々になるまで聖預言者への愛のためそれを持ち続けていました。これはムスナド・アハマド・ビン・ハンバルの伝説で一部がサヒ・ブハリからです。聖預言者の仲間には6人の裁判官がいました。つまりハズラット・ウマル、ハズラット・アリ、ハズラット・アブドゥッラー・ビン・マスウッド、ハズラット・ザイド・ビン・サビット、ハズラット・アブ・ムサ・アシャリとハズラット・ウバイ・ビン・カーブであった。ハズラット・サムラー・ビン・ジュンドブは素晴らしい地位のサハビでした。彼は礼拝においてタクビールを言うとき、そしてスーラーを暗唱してから一時停止していました。つまりアッラーフアクバルを言ってからしばらく沈黙し、それからファティハ書を唱えていました。人々がこれを非難したとき、彼はそのことの真実について書くように頼む手紙をハズラット・ウバイに送りました。ハズラット・ウバイは非常に短く返事を書き、こう述べました。つまり、あなたの行為はシャリアに従っています。つまり、あなたが感覚を置くことには何の罪もなく、シャリアに従って、そして非難している人々は間違っているのだと。ハズラット・スウェード・ビン・ガファラは、ザイド・ビン・シュジャーンとスレマン・ビン・ラビアと一緒に、ある遠征に行き、ウザイブという場所に鞭が落とされていた。バヌ・タミームの谷であるウザイブとは、カドシアとムギーサの間の水の場所で、カドシアから4マイル離れています。とにかくスウェードはその鞭を拾ったのです。その人々は、彼に言った。誰かのムスリムの落とし物であるかもしれない。これを捨ててください。彼は、いいえ、私は決してこれを捨てないと答えました。捨ててやると狼の餌になってしまい食われてしまうのです。それより私がこれを使った方が良いのだと言いました。数日後、スウェードは巡礼を行うつもりで去り、途中でメディナがあって、彼はハズラット・ウバイドのもとへ行き、無知の事件について語りました。ハズラット・ウバイドは言いました。神に誓っています。そのような事件が私に起こったこともあります。聖預言者の時代に私は100ディナールを見つけたことがありますと。さて、それは無知であろうと100ディナールであろうと、それぞれが独自の価値があって、それは信託であるに過ぎません。さて、それから聖預言者は何を仰せられたか、今聞いてください。ハズラット・ウバイは語った。聖預言者は一年中人々にその情報を提供したり、知らせたり、布告したりすることを命じたのです。1年後、また彼は仰せられました。金額の数と印などを覚えていて、もう1年待っていてください。印に従って誰かに要求されたなら、彼に返してください。そうでなければあなたのものだと。つまり満2年間です。物を拾った場合は1年間それを発表し、そして1年間その印などを覚えておくべきで、誰かに要求されたら返すべきです。ある人は紛失物に対してモスクの中で叫び、ああいうものを紛失したと発表していました。ハズラット・ウバイはそれを見ると腹を立てました。彼は言った。私はモスクで卑猥なことを何も言っていないと彼は答えた。その通りですが、ここに世俗的なことを発表するのはモスクの尊重に反しますと。ハズラット・ウバイの死亡の年については様々な伝説があって、ある伝説によれば、ハズラット・ウバイはハズラット・ウマルのヒラファット時代にヒジラ歴22年に亡くなられたが、もう一つの伝説によれば、ハズラット・ウスマンのヒラファット時代にヒジラ歴30年に亡くなられたと述べてあります。これがより正確なことで、なぜならば、ハズラット・ウスマンが聖クランをまとめる義務を
Hazrat Ubay ni makase takara desu. Hazrat Ubay no kodomo tachi ni wa Tufail to Muhammad ga zoku shite ori, korera no kodomo no hahaoya no namae wa Umme Tufail binte Tufail de, kanojo wa Daus zoku ni zoku shite imashita. Hazrat Ubay no hitori no musume no namae wa Umme Amr to nobete arimasu. Koko ni kare no kono monogatari wa shuryou shimasu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.